あれ今日体験の方ですか。あ、そうです。どうもどうもどうも。元気。はじめまして。はい、どうもこんにちは。RJJ の岡本です。今日はですね、約2年半ぶりに、まあ、休会していた会員さんがですね、当時も RJJ に、復帰しましたので、まあ、その時の動画をですね、お届けしたいと思います。で、まあ、その方はですね、まあ、菅野くんといって、21歳の頃ですね、まだ彼が大学3年生の頃に、当時の RJJ に入会しました。約10年前になるんですけれども、まあ、この諸情勢っていうんですかね、コロナの影響で、まあ、いろんな事情があって、休会をしていて、約2年半ぶりにですね、ようやく、復帰をしました。まあ、その時のですね、動画をお届けしようと思います。それでは、どうぞ。あれ、今日体験の方ですか。あ、そうです。どうもどうもどうも。元気？はじめまして。元気？元気です。仕事してたの？仕事だけです。年休じゃなかったの今日？あの今日うまく調整したんですよ。今日体験の人ですよね。あ、そう。ちょっと緊張してんじゃないの？ちょっと顔が怖いので緊張してます。よろしく。お願いします。おお、どうですか久しぶりの練習は今日？別になんてことないですか？いや、道間違えましたね。あ、本当ですか。久しぶりの怪我ですからね。いや、元気そうで。何年ぶり？急にカメラ撮ってるんですけど、うん、何年ぶり？多分2年半ぐらいです。あ、そうなんだ。練習自体は。あ、そうなんですね、はい、じゃあ行きますか。サボッとしてますね。いや、もう自粛期間が長かったです。私もずっと緊急事態宣言でしたので。何かあったんですか？何かあったんですか？いやいや、それはもうちょっと言えない。言葉には表せない言えないですか？言えない。ありましたね。大変でした、大変でした。本当に職場も移動になったんですよ。職場どこになったの？また浦和に戻ったんですよ。あ、そうなの？あれ前大宮だったよね。そうです。浦和が最初、次大宮で、大宮3年間いて、うん、浦和にまた戻りました。あ、そう。まあ、全然違う部署ですけど。へえ。近いですけど浦和駅使わないんですよ。え、なんで？自転車で行ってますよ。え、家から？家から5キロくらいですもん。すげえじゃん、痩せちゃうじゃん。痩せました。何キロ今？70。あれ入ってきた時何キロぐらい？60。 10キロ太った。でもあれですよ、だって一番太った時74とか6です。あ、そうなんだ。へえ。DB級で。あ、そうですか。今日はじゃあ一日よろしくお願いします。お願いします。週5です。週 5？ うん、月火金土日です。毎週2とかあったもんね。うん、あの県立武道館でやってる時とか、うん、もっと大変でしたけど。このスクランブルかっこいいですね、結構ね。いや、これかっこいいんですよ。ずっと切れずに家のなんかタンスの肥やしになってました。何かあったんですか？え、何かあったんですか？いや、いろいろありました。語ると長いですよ、本当に。あ、そうですか。まあ、じゃあ今日は無理しないでね。いや、怪我しないで、うん、怪我だけ、本当に怪我したらもうまた来れなくなっちゃうよ。怪我すっからダメってなっちゃうから。よろしくお願いします。はい。どうでした今日？いや、気持ちよかったです。あ、本当ですか、はい、2年半ぶりの充実。いや、本当ですね。気持ちよかった。疲れなかったですか？いや、とっても疲れました。まあ、準備運動とテクニックぐらいがちょうどいいんじゃないですかね、
ちょっとまあ軽く今日はリハビリで。あ、なんですか。次いつ来るの？月末ぐらいに。おお。いや、わかんないです。また来ますか。行ければ。あ、行けばいいな。無理なくやっていきましょう。はい、ありがとうございました。どうも。いいカメラですね。え？いいカメラ。うん。まだ止めてないよ。終わったかと思う。あ、そうだ。これカメラ買った時いないもんね。俺多分1年半ぐらい前だもん、これ買ったの。追ってますよ。これでも随分背景ボケるやつなんですよ。恥ずかしいですね。ああそうですか。ドライですね。これをつけるの久しぶりですか。ああオレンジ色のみかん食べたの。まあ、全部オレンジのやつはなくしました。ああそうなの。そうです。縦山に一回なくして。ああそうだそうだ。その後にもう一回なくしました。ああそうなんですね。よかったです。はい、なんか久しぶりにやるとどんな感じなんですか、充実は。そうですね、意外とでも覚えてる部分もあるなって。ああ、三角できちゃいましたね、はい、ちょこっと取っときましたよ。あ、ありがとうございます、うん、また暇の時来てください。はい、どうも。暇じゃなくても来れるように。はい、じゃあお疲れ様でした。どうもありがとうございました。まだ来てないですよ。バレた。何回お辞儀すればいいですよ。じゃあ今度こそありがとうございました。どうもありがとうございました。いかがでしたでしょうか。まあ練習を通してですね、感じたのは、まあ私だけではなくて、まあ他の、菅野くんのことを知っている会員さんも含めてですね、まあ、非常に、嬉しそうにしていたのが印象的でした。またですね、まあ復帰した約2年半ぶりに復帰をした、菅野くん自身がですね、まあ非常に充実していた表情をしていたのが印象的でした。やっぱり2年半ぶりなので、まあ無理をせず怪我しないようにリハビリ程度で、復帰をしようというふうに話をしていたんですけれども、まあやっぱりですね、楽しかったようでして、準備運動から始まって、テクニック、まあスパーリングとですね、進むに従って懐かしい感じがしたといいますか、ようやく柔術に、復帰することができたというのがですね、まあ菅野くん自身
非常に嬉しかったんじゃないかなと思います。でこの約2年半ですね、彼はブラジリアン柔術をお休みしていたわけですけれども、印象的だったのが、趣味を持つのはいいですねと、やっぱり柔術は必要ですっていうふうに言っていたのがとても印象的で、菅野くん自身もそうですけれども、それ以外の人もね、共通して言えるんじゃないかなと思います。まあ、家庭を持っている方は家庭もあるかもしれませんが、大体の、まあ、20歳代以上の方は仕事をしていると思うんですけれども、自宅とね、職場の往復だけだとどうしても単調な生活を送っていると思うんですね。まあ、仕事終わって、まあ、飲み行ったりしてもいいですけれども、アルコールの勢いに任せて愚痴を言ったりですね、そういった生活を毎日繰り返しても一時のストレス発散にはなるかもしれませんが、それが果たして自分の中に残るのかなと、自分自身に生きるのかなっていうと、まあ、そうではなく、やっぱりどうせやるからには残るもの、自分に投資をした方がいいんじゃないかなと私は思います。まあ、ブラジリアン柔術じゃなくてもいいです。他の趣味でも全然構わないんですけれども、まあ、ブラジリアン柔術をやれば、何がいいかというと、殴る蹴るといった打撃がないので、まあ、顔を腫らしたり大きな怪我をする心配はあんまりないと。人間って二足歩行の生き物なので、立って生活を主にしていると思うんですけれども、ブラジリアン柔術は寝技主体の格闘技なので、寝てこう動く、運動することが非常に多くて、で今まで、何十年生きてきてやったことない動きをするのが非常に新鮮なんじゃないかなと思います。体験とかに来た方が、まあ、口を揃えて言うのが、なんかやったことない動きだからすごく面白い、新鮮だっていうのが、ありまして、新しいことにチャレンジをするっていうのはなんかすごく、まあ、新鮮でもありますし、なんか新たな発見をした感じがしていいんじゃないかなと思います。我々 RJJ の会員さん含めて、菅野くんがですね、これから月1回か月2回か分からないですけれども、まあ、少しずつ状況を見ながら復帰をするってことで、まあ、嬉しく思いますし、しばらく離れていた会員さんが戻ってきてくれるのはやっぱり、まあ、嬉しいです。ましてや、まあ、入会して約10年になるということで、まあ、彼自身も、RJJ に思い入れがあるでしょうし、まあ、私自身も、まあ、彼には少なからず、まあ、感謝の気持ちとかもありますし、まあ、彼がですね、大学3年生の頃に入会して、当時は学生会員という制度を設けていて、まあ、彼、菅野くんには学生会員リーダーっていうのをやってもらったんですね。まあ、その代わりに月会費を無料にして、練習会場の予約をしたりとか、まあ、懇親会の幹事をやってもらったりとか、なんか雑務をやってもらったんですね。まあ、社会人になってからも、役に立つであろう役割をですね、与えていたんですけれども、まあ、彼自身なんか就職活動の時に趣味のところにブラジリアン柔術って書いていると、面接官に必ずと言っていいほど、このブラジリアン柔術やってたらしいけど何なのって聞かれたそうで、まあ、そこで、まあ、ブラジリアン柔術の特徴を話したりとか、まあ、その中で、私自身はこういう役割をしていてとかっていう話をしたら、非常になんかね、受けが良かったそうです。まあ、その結果彼は、まあ、いいところに、自分の希望する、ところに就職ができて、まあ、現在に、まあ、至るわけですけれども、まあその話はまあちょっと置いといて、まあまとめると、柔術に、まあ、興味がある人に、柔術をやってほしいっていうのもあるんですけれども、久しぶりにやりたくても柔術ができなくて、2年半ぶりにようやく復帰してブラジリアン柔術をやることができて、非常にきつかったけれども気持ちのいい汗をかくことができた、まあ、そんなね、会員さんがいましたっていう今日はお話でした。それでは今日の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。